ちょっとご飯だけ買っていい？うん。ご飯だけ。美顔機能入ってるやんこれ。美顔機能。アッペさんありがとうございます。ありがとうね、ペさん、差し入れ助かったわ。いろんなね、ちょっとリスナーさんがね、差し入れ持ってきてくれたりさ、うん、してくれたよ。あ、見てくれた、いちごミルクちゃん、ありがとう、ありがとう。うん、どうやった、好きになった、俺のプレイを見て。ごこなげダンスクラスかい。あ、ママね、おはよう、ママ。かっこよかった。うん、これが俺の野球姿。好きになったかんよ、俺のことは。やけどするから。もうええ、も競馬の話なんか全く関係ないんで、うち、うん、ねえ、競馬の話関係ないよね、うちら。俺たちは健全な配信者、健全な、うん、日曜日は野球をして、平日は毎日配信を頑張る、そしてまた日曜日は野球をする、それの永遠の繰り返し。ある意味一番健全よね。一番クリーンと思うで。俺たちがね、本来目指すべきである健全な配信。ギャンブルにね、もう手をつけに済むようになったよ、俺は。うん、この野球のおかげで。うん、キャスでは天人はユイガと絡みないくせにと笑われてる。別にどうでもよくね、そんな。逆に絡みないから絡みにくね。あ、10倍ドンツクありがとう。10倍73個ぶち込まれたいかお前。うん、イライラしてるんでこっち今。ちょ、飯買うわ先。うん、飯を。うん、ちょっとね、試合中にさ、もう腹減りすぎて弁当を食おうかな思ってん。弁当。あ、もうサウナ、いいよ、もう。もう、どっか捨てといて。うん。それ、期限切れてんすよ、それ。期限が。ぶっちゃけ言ったらゴミなんすよね。ゴミ。うん、すいません。うん。まさか落としてると思わんかった。ちょっと待ってな。とりあえず、アクリルそのまま。うん。運動した後のね、アクエリスがこんな うまい思わんかったわ。うん。めちゃくちゃうまい、アクエリが。なんか喉にしみるな。めちゃくちゃクーッとね。いや、なんかスポーツやった後さ、ビールで乾杯みたいなイメージあるやんか。俺実際さ、ほんまに配信シーンの時に野球とかやってたわけよ、フットサルとかで。終わったら大体飲み会行くでしょ、みんな飲み会で。一般的にはね、終わったらどっかね、うん、居酒屋さんがなんか焼肉屋さんとか行って乾杯するの、まあ、ここまでがまあまあ普通だよ、ね。うん、野球のチームのメンバーで他のチームの人とかと一緒にこう居酒屋行って乾杯するのはまあまあベタよね。うん、俺あんまね、終わってからのね、あんまりなんちゅうの、その
居酒屋で飲み会みたいなのあんま好きちゃうねんな、酒飲まんしな俺、ほんで、で酒飲んでみんなキャバクラ行くみたいな流れやね。連投してるバカおる、ボンクラどれ、連投してるボンクラおっと言ってね、ぶち込むんで即で、まあ、キャバ、いや だから俺はそういう風なあんまいかんかったからな、大体みんなそれで試合と野球の社会人野球とかフットサルの試合終わったら大体一回飯ご飯食べに行って飲み会してでなんかあの飲みに行くみたいな、そっからの流れが多いよね結構。まあ僕らはねもうそんな言ってられんからね、配信せなくんがやっぱ、いやそう惨敗とかそんなんちゃうねん、要は運動終わった後にね、飲むビールがうまいみたいな人が結構多いわけよ、運動し終わった後のな、さっきはうまいなって、そういう風な人が結構集まんねんみんな。俺はねちょっとあかんけど、そういうの。あ、ニコ投げありがとう。誰やろニコ投げ、あーちゃんね、あーちゃんありがとう。そう、麦のご褒美な、疲れたよ、めちゃくちゃ。もう寒いし寒いし、むちゃくちゃ疲れたわ。いや気持ちは勝ってるよ、よく20点で済んだらもうだもん、勝ちと一緒やね、これは。本来ならね40点ぐらいぶち込まれてるところをね20点で済んねえから、勝ちと一緒よね、そうじゃない。で一つねちょっと言い訳すること、言い訳に聞こえるかもせえへんねんけどね、もうこれだけ言わさせて、今日バッティングの調子がねあまりにも不調やった。あまりにも、なんでかって言ったら僕病み上がりなんですよ、病み上がり。そんな病み上がりでね、1番センターっていうね、好打順からスタートする、思わんかったよ俺も。体調悪いね、それ知らんでしょみんな、喉痛くて。超病み上がりなんでね、ひょっとしたら熱あるんちゃうかもで、メガネせんこと見えるよ全然、病み上がりやったらもう勘弁しよう、もう。片道1時間以上かかるのにね。どうでした俺の守備は、センター前ヒットね、綺麗に取ったでしょ、さばいたでしょ、これヘモグロビンバラ投げとか意味わかんないけども、ちょっと飯買うわ、カップラーメン買うわ、カップラーメン。この辺ちょっと何があるか知らんからな俺も、さすがに、米欄どうやった、あ、ノックさんも来てくれたな、ノックさんも。ノックさん俺あんな人思わんかったわ、初めて見たノックさん、見たノックさん、栄養あるものね、いやもうコンビニでいいかなみたいな、タコのことをポンコツって書いてる人おった、どこのどいつそいつ、呼んできてボコボコにしゃるわ今から、コメ欄でもねほとんど俺で埋まってたこと、逆に嬉しいねんけど、ほとんどコメ欄俺で埋まるって嬉しいねんけど、あんだけ配信者おってさ、配信者の名前出したり思ったわ、これからしたら。
ノックさんは野球はそんなやってないんじゃ、小学校みたいな。うん、金太郎さんいらっしゃい。ああ、俺に期待が集まってたこと。やめて。いや、ほんでな、三振もせやけど、あれな、ストライクゾーンちゃうわ、やっぱ。そこストライク取るみたいな。アンパイアって違うんよね。うん。ほんまに、もういい球しか俺打たんからさ。もう完全膝やもんな。俺ね、膝あたりが一番打ちにくい。膝がもうスレスレくるもん。え、そこストライクみたいな。届かんわ、そこで。そこはそうストライク勘弁しようて、もうちょいちょい上げてよて。あれは届かんわぜ、マジで。いや、もう膝、俺多分膝下やもんだもん。うん、膝下完全に。これはそこストライク取られたらあかんまで。うん、いや、まあ向こうのピッチャーよかったな。そうそうそう、もう褒めるんであれば俺をね叩くんじゃなくて向こうのピッチャー褒めてあげな。そうじゃない、間違ってない。そこ俺を叩くんじゃなくて向こうのピッチャーを褒めな。間違ってんねん、そこはみんな。うん、ちょっとね、認識がおかしいよ。俺が下手じゃなくて向こうのピッチャーがうまいね。うん、ちょっと勘違いしてるな、リスナーが。うん、申し訳ないけど、なんか今回はピッチャーの方がうん、うまいってことよ。女の子ってあれおばちゃんだね。おばちゃんだね。俺見たいんよ、女の子おるからさ。おばちゃんだね。40代ぐらいの。21対1なん、知らんかったわ俺。なんかゼロワンが打ったあのショートゴロあたりの球はな、俺直撃シェア途中でバコーンって走ってる最中にゼロワンが打つやんか、バコーンって。でその打った球がさ、多分ショートあたりをこう通過するときに、俺がランナー2塁から3塁こう行くときバコーン当たってや、アウトやで。あれ意味わからんねんけど、あれ。いやいや、あんな偶然ある？打った球が、ゼロワンの打った球が、あのランナーの俺が直撃するっていうね。うん、いや、あれたまたまさ、俺三塁行くの走ろう思ってさ、行っとったんやん。うん、いや、配信的にあれ映ってへんねん、しかも。ランナー出てたよ、俺。うん、フォアボールになって、一塁から二塁行って、二塁から三塁走るときにね、ゼロワンがショートゴロあたりの球をポーンと打ち取って、その球がさ、俺に当たるわけよ。俺せっかく三塁行こうと思ってさ、一生懸命走ってるのに。そんなことあるんやって。試合中に協定してへんよ、あんだけ緊迫してんのにね。空気が協定ができるわけないやん。ちょ、ご飯だけ買わさしよう。いらっしゃいませ。ちょ、飯買うわ。
ちょっと新商品ね。新商品。みんな野球解散の知らんねん、全然俺、うん、解散したのみんな、まあ、各自おのおのなんか知ると思うで。今日は各自おのおの。うまー、ライフガードめちゃくちゃうまいんけど、うん、あ、芋なうま、なかっちゃんに飯行ってんねや。機長とか帰ったかな。ゼロワン TikTok 機長帰ったんかな、まあ、みんなイベントあるからな、やってるからな。いつもみたいな流れは無理やな。いつもみたいなね、バッティングセンター終わってからどんちゃん騒ぎみたいな。ってことで今回ね、新商品のやつを紹介したいと思います。ああ、俺も風邪ひいてるからさ、あんまり人にうつされへんやん、正直な話ね。え、風邪金原巻くんもあるやん。そうじゃない、いや咳も出てんねん実は、こう見えて。配信外とかも咳バンバンよ。映すんかわいそうやん。めちゃくちゃうまそうな発見者で、うん、今回なんと、あ、めっちゃいい香りする、うん、めちゃめちゃいい香りする。こちらです。え、一元さんのね、エビ味噌ラーメンっす。エビ味噌ラーメン、こちら。あー、むっちゃいい匂いする。めちゃくちゃいい匂いする。なんじゃこのカップラーメン。いや、めっちゃ寒かったで、めちゃくちゃ守備の時どんだけ寒かったか、怖いのもだもん。一番最初の1回なんか20点ぐらい入ってんが、10何点ぐらい、ずっと守備やからさめっちゃ寒いもん。なかなかこれいつ守備終わるんかな思ってや、うん、あのセンターでずっと待っとたけど、あれ思って。でも攻撃なんか3分ぐらいやん、守備1時間ぐらい守って攻撃3分やからさ、こんな、ね、何こんな展開早いので。練習以外は昼ぐらいからやってた、うん、昼ぐらいから。うまいわ、うん、こんなうまいカップラーメン食ったことない。何のカップラーメンか見せ、あ、これは一元さんのエビ味噌ラーメンね。エビ味噌うまいよ。あったまるわ。うん、これあり、うん、全然あり、このカップラーメン。これを試合前に食わへんかったからあかんかったわ。試合前めっちゃ腹減ったもん、途中で弁当がないから思って
一回グラウンド出て探したもんな、弁当や弁当食うだろ思て、あったまきて、小まりさんいらっしゃい、いやほんまやだって、お昼の12時っていうねゴールデンタイムや、昼飯の俺飯抜いていったもんな、昼飯のゴールデンタイムに飯食われへんっていうね、で一回グラウンド出て弁当屋探したけど弁当なかったよね、コンビニも、わあどうしようもて、しゃあないやん、マネージャーいるな、ほんま思たわ、マネージャーに弁当買ってきてってな言ったら弁当買ってきてくれるやん、であと1個言い訳していい、あと1個、今回の、バッティングの調子が悪かったのはもう完全にグランドアカン、熟グラウンドがダメ、熟完成されたグラウンドじゃないよね、申し訳ないけど足元持ってかれる、で熟やからこう軸足にさ力が入らんわけよ、軸足に、わかる、バッティングでこっちに体重こう体重移動するのに右の足が軸足になるわけやからさ、その軸足を踏ん張らなあかんねんけど、もう熟やからさすぐ緩むんよズボって、あれがあかんねんな、まずバッターボックスの、あれはちょプロからしたらねちょっとねグランドあかんなって、柔らかいぞ土が、それなんで土が柔らかいかって言ったら、気温が低いでしょ、気温がな、グラウンドのコンディションがだんだん悪くなってくんねん、グラウンドのコンディションが、そうそう踏ん張れんくなんねん、あれプロやってみ試合しないよ、プロはあんなグラウンドコンディションやったら、あれやったらこの前のウォータースタジアムの方はねまだいい、まだいいわ、まだ打てる、あのグランドあかんな、もうやめよう、あのグランド相性悪いわ、めちゃくちゃ、いや俺ユニフォーム全然汚れてない、ユニフォーム前の球場よかったな、あそこ人工芝居し、人工芝居しな、あそこよかったわ、なんかスパイクなんかもドロドロってない今、グランド熟やったからおかげさまでもうスパイクがもうドロドロなわけよ今、びっくりするぐらい、あ、うまっ、洗わなあかんな、帰って洗わんでもいけるな、別にスパイク、まあでも結果的に良かったでしょ、ワッチャーキューブどうやった、結果的にはマリオうまいやん、マリオうまいやん、守備うまいやん、あの子そんないいなや、
それはあんたの、あんたのな、考えやんか。そんな言いなや。せやけど21対1やけど、ほんま勝ちと一緒やで。うん、勝ちと一緒。そうじゃない。俺今日の試合マジで勝ったもん、でも。逆によく20点で済んだな思った思うけどな、うん、こんなこのチームでよく20点で済んだよなんて、うん、いやーもうあでもなあのチームでも結構なそこそこガチやってると思うで、うん、そこそこガチで人口いらっしゃい慣れてるもんだって、うん、みんなで、交代のピッチャーおるやんか。交代のピッチャーも結構いいピッチャー使ってるから、まあ、そこそこね、ある程度のチームには対戦できるようなチームよね。うん、俺たちはかんで、俺たちは。俺たちはあかんけど、向こうのチームは、それなりに、まあまあ、経験者多いよね。俺は思った。だからあのチームよりもうちょっと弱いチームおったらいいけどな、うん、見たわかるやん、もう全員ユニフォーム揃ってるもん、バチって負けるよそら、そら負けるわ、オーラが違うわ、うん、うち見てみ、ユニフォーム揃ってる締まりないでしょ、うん、片やボロボロの穴開いてね、ボロボロの穴開いたユニフォームとか、統一性がないからまず無理よね。ノックさん話しよ、ノックさん、生ノックさんはね、あ、もうちょい喋りたかったな俺、シロ君のこととか、なんでファイザー呼ばんのって、読んでもいいねんけど、ふわっちやってへんやん。そうじゃない。さ、強いやつ呼ぼう思ったらなんぼでもおると思うで。それしてしまうと終わりよね。一番やったかいやつな、チームで。中村くんは復帰っすね。でも やっぱりね、野球はピッチャーよね。野球はピッチャー、ピッチャーがあかんと何しもあかんよね、うん、ピッチャーさ良かったら点取られることないから、そうじゃない、じゃあさ、よかったら、だからまずはもう ピッチャーを固めだな、うん、こんにちは、ピッチャーを、まあ、バッティングはね、二の次よ、なんで野球なんで、ピッチャーもキャッチャーもピッチャーもキャッチャーもおるやん、ただいい球投げれるかって話しようけどな、ああいい球、まずストライク入るの話なの、ストライク、キャッチャーはおかしいもんな、俺ピッチャー行く、ピッチャーでもいいけどな、そうする、センターのポジションからピッチャー行くか、なんで室ひくみなんで、
知らん。ムロヒ、ムロヒ首やの、あいつ。いや、俺ピッチャー行ってもいいで、全然。ピッチャーやる？いや、ピッチャーやるんでやるで、ピッチャーの、その、練習を、練習内容を変えなかよね。今までやった、ね、練習内容から、ピッチャーのね、投球練習に変えなかんよ。俺ピッチャーしてもいいけどですね、ピッチャーいけんじゃんね、そう、まず肩作りせなあかん、ピッチャーやろ思ったら肩。18.5m 届かなかった、まあ、18.5 は届くわ、18.5 は届く。ただちょっと変化球がね、投げれるかの話。変化球最近ちょっと野球やってないからさ、変化球がかかるかどうかとか心配してる、心配してる今。フォークとかね、カーブとかさ、いろいろあるやんか。今投げてもフォーク落ちるかな俺。どうやろう、多分そんな落ちんと思うで、多分行ってもこれぐらいと思う。これぐらい、フォークボールを。カーブでも多分こんなぐらいしかかかんじゃうか俺。あと典型的な持ち球、スライダー、スライダー、スライダーかかるかな。ふかしも呼ばねえんじゃう。ちょっと投球練習するわ一回。これタコカーブね、タコカーブ、ギュイーンで、ギュイーンで、次しな、うわ、腹パンった。イチゴミルクじゃん、タコカーブダメないね、マジで。多分相手びっくりするで、タコカーブデッドボールちゃうんかって思うところを、こうなんちゅうの、デッドボール当た、もう当たる球が、あ、もう当たるって思うところ、そこで変化球かかるから。タコカーブ、タコシームもある、タコシームも、タコカーブ、タコシームね、あるんで。カーうま、試合終わった後のコンビニラーメンめっちゃうま。あとあのカットボールもあるよ、カットボール、俺のね、変化球の持ち球、カットボール。見てくれはさ、もう完全野球できる、見てくれよね、これどう。あ、この人バリバリ野球やってはる人やなんて、見栄えは阪神に行ってそうやもん絶対これマジでお前絶対もともと阪神のどっかの球団ちゃうんかみたいな、見えるでしょ、下もこれやし、見栄えはね、めちゃくちゃプロっすよ。体型もね、それなりにね、できてるから俺。
見た目一番やった、うん、他の配信者さんたちよりね見た目は多分俺一番の自信よったもん絶対に。わあもう完全これ阪神の選手やんて、うん、俺日曜日の草野球中が完全になんかプロ野球選手におる感じのな、うん、オーラあるやんか。サングラス買う。サングラスあのプロ野球選手がつけてるさあの反射板のやつあれ買うか。もうそれ つけたら完璧やで、うん、それつけたらそう目見えんくなるけどね、うん、あれ買うわちょっと次。ああ目の下に貼るやつ忘れた。あれどっかあったはず。目の下に貼るやつ、うん、あれ忘れた。あれの存在、バエさんがタコシ褒めてた。いつ、うん、さっきなんて、うん、またボサボサやん。もうもうデコ出しスタイルでいくわ俺。デコ出しスタイルで、うん、あ行動力ね、まあ、うちフットワーク命なんでね、うん、うちはもう考察なんかせえへんよ。考察は考察するぐらいやったらフットワークで稼ぐ。うちは、うん、それをモットーにやってるんで舐めないで。ちょっと遠かったわほんま、うん、マジで。バイさんまで来てるよ、うん、昨日連絡あったわ。近藤組長の家行ってくれていきなり。せやろ思ったもん。高速に乗る手前でたまたま近藤組長が YouTube ライブつけたからよかったけど、うん、いやマジセーフやったあれ。今日でもリスナーさんあんま来へんかったよな。もっと来るかと思ったけどな、うん、そんな来へんかったで。なさん、なんで来えへんの。コメント欄でリアド追記ですかみたいなコメントめっちゃあってんけどさ全然来てないよ。ベンドさんいらっしゃい。いや全然おらんもん。ベンジュさん僕昨日近藤組長の家行かされかけたじゃないですか、うん、危なかったわ柏まで。もうちゃんと言っとってもらいます。うん、もう仕込むんやったら最後までね仕込んでほしいって。最後までいや僕行く気満々やった昨日、うん、だってインターホン押すだけで3000人ぐらい呼べるんでしょ。インターホン押すだけで行くっすよ全然。いや前回そうやってインターホン押すだけで深夜の3時か4時に2500人おったもん。マジでインターホン押すだけで家行って張りわけのわからん張り紙見せてさインターホン押すだけで2500人おったもん、うん、それ行くやろあの時間帯やったら。いやあの時間帯とは間違いなく3000人は行ける。コーポスズランでもインターホン押すだけで6000人やったっけあれ。中村コーポスズランの301のインターホン押すだけで6000人来たで。6000人、笑うねんけどマジで、うん、ほんまそら行くよね、うん、この間押してたこのインターホン押し
いや、あんなとこ、そこで5000人はダメっすね。割に合わんすよ。あれで5000人。あれやったらもう2、3万人欲しいっすね。2万人か3万人。なんか、そうそう、ヤクザのね、組事務所。誰が3000人行くねん。逆にいかんわ、俺も。スズランの裏にや近所にあるね組事務所みたいな、ほんとこれ3000人じゃいかん俺。じゃあ押すの食べへんかな。押した後の対応よ、どうすんのって。押した後の対応、うん、出てこい、出てけへんかったらいいよ。絶対出てくるやんあれ、命の保証なしね。ちなみに命の保証、まだね、知ってる人だったらいいけどさ、全く知らん一般人の家のインターホンとか、まあまあ怖いわ。バイさんが言うわけよ、昨日、ね、どうせインターホン押しも出えへんから、組長の家の裏を回ってね、ベランダをガシャガシャやってくれて。ガシャガシャ。なんでそこまで知ってるので。ガシャガシャやってくれたいて、それで起きんかったら警察行ってて、バイさんがなんでそんな知ってるんですかって、バイさんがいや何回も言ってるって俺も何回も言ってるからって俺もって、バイさんもあそこの家の裏を何回もガシャガシャしたよなきっと、2、3万人来るインターホンの場所 DM しなくてどこっすか。もうええわ、もうこんなばっかり、もう。関東の覚醒剤の道元みたいな場所みたいな。絶対行けへんやん、これ。これ逆にね、みんなが知らなさすぎて来ないっすって。知ってるやつだったらね、来るやろうけど。便所さんやってるわ、これ。な、こんなん来たで。関東の覚醒剤どうだな、こうだな、置いて。やワンチャンやってんちゃうの、便所さんも。下手したら大丈夫。YouTube あんま見ひんかな俺。便所さんがね、ワンチャン薬物やってる可能性ある。こういう取引ね、場所知ってるからさ、薬物のね、取引がある場所、ひょっとしたらやってるかもしれへん。タコ買ってやるからやめてあげてて、便所さんもあるでしょ。便所さんも奥さんいてはるもんね。だいぶ優雅な話が進んでるからねって知ってるのかなって。もう知ってんじゃん、便所さんは。危なそうやもん、普通に。あの全身入れ墨でさ、どっからどう見ても怪しいやろ確実に。中村配信も熱ちゃうかあいつ、熱。便所さんって川越かどっかでしょ確か、埼玉の住んでるところで。よくなんかあそこでなんかキャンプ配信、キャンプ近い、よくバーベキューしの俺配信見とったもん。何合法薬物って。あ、CBD でもあれあかんのちゃうの確か。いける今。
タコはウリトさんの考察と同じ考え。すいません、全く考察しません、僕全く考察しません、うん、ボンジッパーさんね、いらっしゃいませ。今日かっこよかった、全く考察しませんって、頭痛くなるね、考察したら俺。だから、まあ、うちは基本的に、まあ、現場行ったりね、うん、現場の状況を確認するとかそっち系やね、うん、CBD って違法ちゃうんや。なんかあれ違法だのどうだのこうだのなんかなってなかったっけ、あれ CBD って。よかった。中村考察好きやな。うちは対策総合本部なんで、うん、考察しないっすね、まあ、新しく出た情報をねいち早くリスナーさんにお届けしたりはするけどね、うん、考察はせんかな。だってね、考察僕たちって何の国家権力もないからさ。言うても国家権力あるんやったらさ考察するよ、うん、一般人なんでね僕ら。ねえ、逮捕する権限があったらさ、よしよし考察して頑張ろうかなって思うけど、うん、ブロック3000人は順調ですかで、いや全くやで、うん、最近ちょっと減ってきたな、反発するやつが。もっと反発したらいいのになと思うねんけどね、最近誰も反発してくれへん、うん、たかしの方が頑張ってるくない、うん、たかしむっちゃ頑張ってるやん今、うん、パルはなんかあんな好きやねな、考えたりすんの、うん、昔からなんかあんな考え、ああいう考えたりするの好きやね、パル。俺はちょっと無理やけどな、考えたりすんの。麻雀とかな、うん、あっち系好きかな、パルは。将棋とか、だからちょっと考えてやったりするのが好きなんちゃう、うん、こうこうこうでこうなってこうなるからみたいな。あ、人狼ゲームとかな、そうそう、誰が人狼とかさ、自分の頭の中でこう考えるわけよ、ガーって。俺は無理やな、頭が おかしくなりそう。いや、あのさ無理とかじゃなくて、考えるとき無駄ってこと、あ、そうなん。小学生の頃夢小説みたいなの書いてたんや。だからやんか、それ、うん、みんなで考えるの好きだから。ここさ、江戸川区やけど大丈夫、狙われへん。江戸川区、こんにちは。休憩したいな、一服したいな、疲れたわ。終わって速攻配信つけたもん。いや、考えてさ結果出るんでいいで、出えへんやん考えても。考察って今出る？こんな猫と言ったらあれやけど、考えて結果出るんでいいけどさ、もう結果出えへんも嫌じゃない、うん、俺そっち消えないけど。そう、俺結果を重視するからね、結果を。国家権力があったら俺考察するわ、うん、国
権力あったら。昨日途中で寝たん、もういちごミルクちゃんこのままやったら俺もう危ないこと突っ込んじゃうかもしれんよ。ひょっとしたらもうネタが消えたら危ないとこ突っ込むかもしれへん。気づけばね、コーポスズランの後ろの事務所にインターホン押してかもしれへん。ピンポーンって閲覧中で、その時は全力で止めてくれる？全力で天然さんそこのインターホン押しちゃ ダメよって、うん、私は天然さんのその手を離しませんって、絶対に押さないで。インターホン押しかけているこの手をいちごミルクちゃんがグッて、やめてね、それ以上で、こういう風に強く握って、こういう風に、わかった？強く握ってほしい。そしてその手を離さないでほしい。お疲れどん、つかすかーい。一発目やっと来た、うん、やっと来た。本当に心配。じゃあどうする、もし俺が本当にさ配信せんかったら、うん、そういうのやりたいわけで、まあまあそういうのしたいよな、うん、ドラマみたいな。それを配信載せたい、うん、ドラマ作りたい、ドラマ、うん、フリじゃないよ、うん、あ、東京見に来てくれる、うん、ちゃんと、うん、俺も消されたって。いや俺は消されへんよ絶対に。配信つくつく3個どんつく。ありがとうリリーちゃん、3個どんつく。3個から始まる物語、3個どんつく。3個から始まる物語作るぞみんなで。3個から始まる物語、3個どんつく。3個どんつかすかい。今4位なんや。俺昨日1位で終わらんかったっけ。昨日1位で終わったよな、確か。もう4位な。2個だけダンつく。ちなみに AB 型、じゃあ O 型、今1位です。1位、養分配信者やん昨日、うん、もうちょいぶち抜きたいな俺。こんばんは。さあ今度はね、リスナーさんがホームラン打ってほしい。俺の代わりに俺がバッターボックスで打たれんかった分ね、リスナーさんがカッキーホームランって打ってほしい。ハイボールさん強いな。なんかやってんかな、うん、仕込み入ってる。仕込み、これ 2,3,4 って接戦よね結構、うん、そこそこ。多分やけど、あ、もうあんなん相手せんでよ。好きやねみんな俺のこと、うん、叩くってことは
誰が一番ひどかった？俺とゼロ番がひどかった、やっぱり。野球の続き。やめるか、野球。いかんでもいいけどな、俺。野球。野球やめようかな、うん、毎回毎回遠いし時間かかるし、何や口だけ二人が勝手だって。あ、一番センターやから見た目は期待するってこと？期待しすぎな、うん、期待しないで、そこまで。なんか変に期待するやろ、みんな。勘違いして。次の試合休もうかな、うん、すいません、ちょっとね、風邪気味で練習試合に参加することできませんって。一回それぐらいしたらな、分からへんよな、俺のありがたみっていうの。そうじゃない、もうちょっと人のありがたみっていうの分かってほしいよね、うん、次やめるわ、もう行くの、うん、俺あ、そうしようか、ちょっと子供こあの こもりせなかん、こもりないとせなかんから、ちょっと野球休みますわ、言って。あ、そうする、うん、毎回毎回ね、もう家で協定食は協定。いなくても大丈夫だと思われたら、そう簡単やん。いなくても大丈夫だって思われたら、すいません、うん、やっぱり野球がしたいですって監督にお願いして、もう一回野球をやらせてくださいってお願いする、うん、協定せえへんよ、火薬がボロクソ子供とたかしのことを実際見たかって。知らん知らん知らん、いつよそれ、うん、最近？火薬さんそんな言うの？火薬さんがそんな言うって、俺火薬さん電話するけど、うん、なんて言うた火薬さん。火薬といえば杖の時、よっさん来てないやん、うん、よっさん、あの人最近大丈夫なので。いや知らんで、うん、俺火薬さん最近絡んでんが分からへんのよね。あ、YouTube 上がっていいやん、うん、知らんかった。昨日も家帰ったんか、子供ギャン泣き、うん、ギャン泣き、全然寝ないかった帰ったら。
寝て起きて寝て起きての繰り返しやん、永遠ループやん、やんなきゃね、昨日も夜泣き多いね、むちゃくちゃ大変やね、マジで。寝た思ったら起きんねん、パッて、ね、寝かしつけてベッドに置いたら置いて、あ、寝たら思ったら起きんねん。めちゃくちゃ大変やで、もう。そんなこんなでなんやかんやしたら結局気付いたらもう朝の4時じゃ5時やん。うわー、もうこんな時間やて、俺明日野球遅刻せえへんかなって、天然さん大型やで、中村の心配より俺の心配してくれへん、200万さん、俺の心配、配信しへんねんかしゃあないやん、もう、昨日配信でもう、ね、熱って言ったからね、もうさしてあげて、38度の熱あるって言ったからもうさしてあげて、俺も今もう意識朦朧やもん意識朦朧として今配信してるもん、さすがにな、ちょっと配信せなさ、今日も朝ちょろっとやってちょろね、終わったやん、配信し頑張らんとさ、大型チームみんな頑張ってるし、俺も頑張ろうかなと思って、でもう帰るのもね結構時間かかるからさ、今寝たら多分俺あかんな、絶対スコーンで行っちゃうよ、余裕でスコーンで行っちゃうわ、もう。一応ね今日新着情報あります、皆さん、ユイガ事件ね最新情報入手します、これはまだふわっちじゃね拡散されてません、対策本部リスナーはね、これは見応えあると思うで、あ、そっか、山田バーン復活するんや、今日か明日ぐらいに、あ、せや、ゆら猫が県外でキャバクラやるって配信始めましたで、昨日なんか純から絶縁されたけど、俺純から絶縁、もうこれ以上関わるな、じゃあなって LINE 取った、配信外で、じゃんからね LINE が来とったよ、まだ返してないけどね、まだ返してないけど、ギャンから連絡来て、もうこれ以上関わるなぜ、じゃあなぜ、別れるんかな、あの二人、知らんねん、そこは知らんけど、今日はもう寝返るんちゃう、あいつもコロコロ変わるやん、結構多分寝返ると思うですよ、ね、ノックさん白のことでさ、ノックさんとちょっと喋りたかったんけどさ、なかなかそういう雰囲気にならんかったよね、
4時29分に山田復活さんや。やっと。攻めた配信できへんぞ、あいつも。攻めた配信。またバンなんだ、あれ。やっとっすね。やっと。もう一日早かったらな、野球来れたのに。もう一日早かったら。巻き打ちええんちゃうの、もう。巻き打ちばっかり。返し分けへんのにさ、あいつらも。巻き打ちはせやけどね、2,000〜3,000人いったら美味しいけどな、もう1,000人ぐらいじゃな、なんかまあもう腑に落ちんよさ。巻き打ちは。巻き打ち使って3,000人ぐらい行くんやったらね、いいねんけど、1000人とか2000人やったらね、まあ、2000人行ったら前かなって、最低。巻き打ち使って1000人じゃな。俺はあんま行こうと思えへんな。マッキューちゃん、飽きたか？まあ、番書きやから最初は来るやろうけどな、番書きは。ちょっと脱ごうかな、アンダーマー。暑いわ。あんた新しい情報あんのであるよ、もちろん、なかったら配信つけへん俺。てかさ、これ養分まであと何ポイント差あるん俺。養分まで18万あるん、3位まで。ありがとう、一個。巻き打ち2月15万で6000円ね。18万か。縮めるか、今日頑張って。18万を。いけるな。いや、みんなって言っても誰が投げるか分からへんねんもう、誰が投げるか。ゼロワン TikTok で今野球に興味がないって発言してる。どっちかっちゃ、あの子野球よりサッカー派で、ゼロワンって。野球よりサッカー派かな。俺さ、腹めっちゃへこんだわ。お腹めっちゃへこんだわ。痩せただだいぶ。前めっちゃ腹出ててんけど、最近めっちゃ腹へこんだわ。全然あれ、昔とちゃうもん。今でこれ出てるように見れるんか。前もっと出よってん。どうこれやっていけるよね、許せるよね。これぐらいやったら。今体重がね、3キロか4キロ落ちてん。70、今まで78ったかな俺、この前体重測ったら。1個なんつかすかい。
総合 AB 型まで11万時代で、あ、負けてんね今これ大型が。え、大型負けてんのこれ。牧内の家に行った芸妃が嫌いですって。あ、芸妃さん嫌いってことね。うん、もうヘモグロビンお願いしますね皆さん。ヘモグロビン養分ぶち抜こう。ちょっと養分とこの誰か知らん、何だかなこの人、女の子抜かなかんわ。ランキングを見るで、チーム対抗がほんまに負けてるやん。 AB AB 負けてるで。ちょっとみんな頼むね。今負けてるんで AB。 チーム戦やからねこれ。頑張ってほしいよ、もうみんなも。ちょっとだからその、別に 俺 AB やけど別に O でもええやん、うん、どうでもよくね、そこ。俺は O 型チームね、うん、AB 型に負けてるから今。俺は AB やけど O に似てます、うん、AB やけど。3つあります。一応今日で最新情報あります。最新情報とっておきの、うん、現場のサウナボーイさんからね最新情報入りました。最新情報がね、それは今日ちょっと発表したいと思う。実はすなおに AB 出てたら買ってたのにて。じゃあそんなもん結果論の話じゃない、結果論で。これす AB で出てもさ、買っててもさ、上位に食い込むな、うん、総合の。総合の1234じゃもう全然ちゃうからな、うん、でこの234が結構接戦なわけよ今。234がわかる、そこ、うん、そこを取らなあかんねん。よう見てるなあんた、ほんまアンダーアーマーにコラン取ってカッコだけは急戦士なんて。これやろ、完全野球やんこれ。アンダーアーマーにコラン取ってて、スポーツ選手やからね僕一応。アスリートふわっちの、たまにはちょっと運動せなな。もう家でグータラグータラとかさ、ギャンブルばっかでもしゃあないやんもう、うん、そうじゃない、グータラすんのもいいねんけどね。やっぱさ、たまにはこうやって体動かさんとな、マジで体腐るで、うん、病気したくないもん俺、糖尿病とかさ、ヨスさんみたいに。もう、なんちゅうの、糖尿病ってさ、もうなったらもう治らんやんか、あれ。もうあれだけはちょっとな、なりたくないな、やっぱ。糖尿は。いや、結構周りにおったんやんて。うん。糖尿の人、おなか透析してるとかさ。うん。マキアス糖尿なあいつ。え？ヨスさん年下やで、うん、え、マッチアス糖尿なん。そうそう、もう体大事やで、体が大事やからさこそね配信できるわけだってさ、うん、パルは糖尿ちゃうはず、
そうな、マッチャス糖尿なんや、あいつ。36で糖尿なんのや。嫌やな、そんなんもう。そういう病気はしたくないからさ、適度な運動っているよね、やっぱ。適度な運動ちょっとしんどいけどね、しんどいけど何もせんよりかマシやからな。運動はするようにしてるよね。あれ糖尿な、もうだって一生治らへんでしょ、あれ一回かかったら糖尿病って。あんまこの病気の話したくないで、したくないけど治らんやろ。なんかもう何やったっけ、あの注射、デトックスシャワー、なんか インスリンやったっけ、インスリンがなんか打つのにさ、もう見てて辛いもんな、やっぱ。あ、オゼンピックか、オゼンピック。私糖尿病認定な、そうなんだ、糖尿病の認定なすしにゃ。どんな仕事するの糖尿病、あんたは糖尿病ですみたいな。そんな仕事してんの今。そう、あの透析室の中でな、なんか透析、あれがむちゃくちゃ痛いらしいで、もう絶対嫌やん、もう、話聞いてるだけで痛いもん。そうはしてね、ちょっと何の嫌やからな、さすがに。食べたものの手帳管理したりし、ああそうなんや、世のため人のために頑張って仕事してるんや、ちゃんと。糖尿病やばいやろ、透析が、いらっしゃい。ワイのマジで一番怖いやん、足腐るって。え、糖尿で足腐る、どうやって腐るん、分かれへんね、全く病気系が。血管詰まるんや。透析は週3回、透析週3回するの痛いんやろ、もちろんそれ透析って。ようやらんがそれ、な、足切るって言うもんな、糖尿って。あ、顔黒ずむんや、糖尿って。血液の循環、あれ知ってる、あ、誰だったかな、献血っていいんやろ、俺献血行こうかな思ってんねん。献血、高血圧の人とかさ、献血行ったら、血をあげるねん。むちゃくちゃね、なんかだるくなるらしいよな。じゃ血が少なくなるやんか、血が少なくなっていいんやって。今度人間やから新しい血作るからさ、いいんやで、献血で。知ってたこれ。そうそう、新しい血を作るから結構いいらしいで。
そうそう、血抜けるからな、古い血。悪いことじゃない、ないんやで、献血って。最近それ考えてる俺。うん。貧血の人は献血できるんかな？できひんと思うね、貧血は。できないよね、貧血は。いや、一番いいのは高血圧がいっていいんじゃう。高血圧。でも高血圧の人でも薬の飲んだら無理なんかな？あ、できない。貧血持ちダメなんや。うん。いや、献血したことない、全然。うん。いや、そろそろね、一発献血でもしようかな思って、これ。うん。だって、体健康やもん。五体満足。健康やからさ、一回血抜きたいな思って。俺のね、この体内を走っている、独特のね、血をね、ちょっと抜こうかな思って、うん、血液をサラサラにしようかなと思って、じゃあ偽善者とかそんなあれじゃないで別に俺は、うん、自分の健康のこと思ってな、自分の健康、で毎日レモン飲む、レモン絞りたて、一番絞りのレモンで、レモンの効果っていうのが血液をサラサラにすんねん、ビタミン C は。知ってたこれ、うん、美容にもいいからな。献血配信バンなるてバンなる、バンなる献血は。玉ねぎやったっけ、え、レモンじゃなかったっけ、小さなサイズので玉ねぎか、うん、レモンも、え、ビタミン C やろ、血液サラサラにするのは。ノックさんタバコ吸えへんねんな、あの人。みんなもね、あ、もう わしそろそろもう血もドロドロやし、献血もしようかなと思ったら行った方がいいで、マジで。一回血抜いて、あの一回ね、体内をね、うん、クリーンにした方がいいよ。どれぐらい抜かれるのあれ、献血でペットボトル1本分ぐらいの血って抜かれるんかな、どれぐらい抜かれるの。さすがにこんだけ抜かれたらちょっと怖いな、うん、こんだけ抜かれてたら いかんわ。どれぐらい、200cc か 400cc、 これ何 cc、 これペットボトルで、え、これ何 cc、 これペットボトル、これ何 cc？ 500ml、 500やから1ml と 1cc って一緒に、確か400ってことは この辺やで、まあまあ抜くな、まあまあ抜くな、こんな抜かれんの、だいたいこの辺、100、200、300、400、500やもんな、100、200、300、まあ、この辺よな、午後の紅茶でよくこの辺まあまあ抜くな、やめるわ、ちょっと献血そこまで抜かれるんですよ、 やめるわ、フラフラなる俺。そら貧血なるわ、やりなさい、でもこんだけ血抜かれるのに誰がやる
聞いてへんわこんなにも俺。献血やめます。血圧ね、俺普通ぐらいちゃう、120ぐらいちゃう血圧、うん、結局抜くんやろって。下半身は抜くよね、下半身は。股間は抜くけどね、血圧、あの血は抜けへん。貧血は大丈夫？お前なかなかいい質問するな。2310ポイント大丈夫じゃない？見たわかるでしょ、下プレゼントマーク押してね、下見たわかるでしょ、それ知ってて聞いた、もしかして。みんなさ、配信者のさ、枠入るやんか。枠入ってさ、こいつアイテムどんだけ飛んでるかとか見んの？ノルマ達成しへんわ。ありがとうね。あ、そうよ、これ、ヘモグロビンやから、血の話やんか。献血やんか、ほんま。見ないよって。たまに見る、100% 見る。どこで見るのって？右下の、左下のさ、プレゼントばっかりやん、ここ押すわけよ、ピッて。なら、これやったらスノー花火が一発とかね、風船一個とかメガホン何個とか、ここ見るわけよ、バーって。俺思ってんな、たまにさ、銀たぬきでわけのわからんアンチコメ書いてくるやつおるやんか。わざわざこれつけるんやな。左に普通の葉っぱあんのに、普通にさこれやればいいのに、わざわざこっち押すんや、やらしいなほんま。これこっちええやんて、わざわざこっちつけてアンチすんね。よーびよーね、おるんすよ金たぬきさん、銀たぬきさんで、ここわざわざ押しね、銀たぬきで。それっす、それっす、銀たぬき。いや、子さん協調中があれちゃうか、バリア張ってんちゃうか、まあ、ぶち込むけどね、そのやつは。俺視聴者レベル今89かな、89。俺で今89。もうちょっとで90やからな、俺。な、90だったらレベル90限定のアイテムが使えるわけ。俺投げ師っすよ、実は。投げ師さん。お疲れ様です。展開ありますかって、金田貫さんね。最新情報あるんで、一応。誰に投げてる？まあ、バラバラやで。全然。全然バラバラ。男の人にも投げるしな、俺。男の人にも投げるし、女の人にも投げるし。まあ、決まってないかな。岩ちゃんいくら投げてゲットしたの？いや、そんなんじゃないけどな、そん時気分もあるしな、なんか、俺赤出せへんよ、あんま見たことないでしょ、赤出し投げてるって一個ドンつく。俺赤出せへん、基本的に。ありがとう匿名さん。ないでしょう。
匿名投げっちゅうかさ、匿名で赤出したらまたぐちぐち言うやん。うん、ならぐちぐち言うからさ、そこのね枠主さん困るわけよ。うん、例えば俺がね女の子の放送枠でアイテム投げるするやろ。じゃあ投げた瞬間にもうチンポ騎士団がね、うん、あんま言い気せえへんからさ、だからあんま なせえへんアカウント、うん、コメントもなんかあんませえへんでな、うん、コメントも。であとね、投げたらさ、天然線もっと投げてとかいうバカが出てくんねん、うん、お前が投げろよって、お前がて、そうなんのを未然に防ぐためにね、うん、あんまり赤は出せんから。アイテムは経費にならんよ、うん、そうそう、ほんでね、私にはとかなったらうっとうしいやん。あ、一撃さんの配信はまあまあ赤出しするな俺、うん、一撃さんはそれ以外あんまなせえへんな、うん、こんにちは、そうくん。女子に投げてるのって、まあ、女子5割男子5割ぐらいちゃう割合的に、うん、女子5割男子5割みたいな割合で言ったらな、うん、そんなしょっちゅう投げへんね今は、うん、だからそれは別に枠主さんが分かったらいいやんか、うん、そこの枠主さんがな、うん、だからそこのね枠主さんさえ分かったらそれでいいから、別にね、ま、周りのリスナーになんちゅうねえ別に言う必要もないかなって。だから俺はこうやって匿名でアイテム投げてる人の気持ちがね分かるよ、うん、あそういう意味で匿名投げてるとかね、うん、あバレるん嫌やねんなとかさ、うん、俺は分かるよね。だいたい配信者でね基本赤出し多いねんけど俺はあんま出せんかな、うん、そこまでなんか承認欲求強くないもんな。そうっすよ僕は、うん、だから皆さんね遠慮しないで、うん、匿名でいいから遠慮しないでいい。そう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 、その配信者とね、あれが分かったらいいだけだよな、うん、もしそこでさ赤出し投げてみ、うん、周りのさ、うん、人らがあそこの放送枠で天然ソリとか爆投げしてるぞみたいな噂をね立てるわけよ。めんどくさいやん。でお前そんなマウントかよとか言われたりするしな。ああフォローな、おるなそういうやつ。でさあちょっとフォローで思い出したわ、ちょっとねうちリスナー投げしのねリスナーさんからさこの前 DM 来てさ、うん、どういう DM かって来たら10個どんつかすこい3個どんつくえー、しさあさくちゃんさくらさんとねごめんさんありがとうありがとう。いいですよ、もっと遠慮しないでいいですよ、もっと来ていいですよ、うん、え、オンリーワン、なにこれオンリーワン来たわ、うん、誰がアホやなお前デコピンかお前。そう、なんとねうちのね投げてくれる人がさとある人にフォローさせたって、うん、DM 来たんよそれ。
女の人。ええってなった俺、それ。なんか勝手にフォローされてんけどって。その配信者さんはなんと、赤だしかな。うん。赤だし。いつやったかな、来たの、DM。まあ、ふわっちじゃないんやけど、ふわっちじゃないんやけど、これみんな知ってる。超有名人。超有名人。カバリスがヘイヘイにファンタ17発、マジで。誰で次第、まあ、別に言ってもいいと思うけどな、じゃあ正解ね、ここに書きます正解をここに書きます。行くよ。ミスターちょっと待その配信者さんとはなんとこちらです。こちらです。その配信者さんとはなんと、なんとなんと、皆さん、サンゴドンつく。